かな。それで点々点々ってしていった後どうするかっていう。なんかもっとパワーのあるやつなんだけどな。これ自体がパワーないんだな。無理かな。いけそうだな。もういけるよ、ブータンだから。あと大きさだけだ。なんとかなる。いくで全身全霊作戦。よーいと。いった。これでなんとかいくね。うんちゃんやります。